独り言学習、お金もかからないし、隙間時間にできるし、ひとまず英会話を習う前に自分でできるからやってみようかな。その結果、毎日暇さえあれば英語でつぶやいてるわという人はどれくらいいるでしょう。意気込みはあるんだけど行動できていない、一歩踏み出したけど続いていないという人が圧倒的に多いと思います。それはなぜかわかりますか？私が思うに、何からやればいいかわからない、計画を立ててやっていない、それっていつでもやめれてしまう環境なんですね。もう一つは英語にできない、パッと思い浮かぶんだけど英語にできない、そういった人は綺麗な日本語からの直訳しかできないというふうになってませんか？普段自分たちが使っている言葉から英語を作れない、これ私のことだと心当たりがあるなら、今日の動画で解決策をご紹介します。私が出会った数々の第二言語習得者の方は必ずと言っていいほど独り言学習はしています。逆を言えば、独り言をせずに英会話習得した人、私会ったことありません。お金をかけず隙間時間にいつでもできる独り言学習、上達したい人はやらない理由ないです。 Hi everyone, it's me Chigusa。 私は英語講師歴、そうですね、もう20年近くやっているんですけれども、教材研究をするのも仕事なんです。教材研究をしてていつも思うことが、なかなか欲しい教材が見つからない。もちろんいいところはあるんだけれども、この教材はこれが足りない、この教材はこれが足りないって、何か足りないことが多いんですよ。最終どうするか、自分で作成してしまうんです。この濁トレもそうなんです。独り言の本も世の中にたくさんあります。でも自分の生徒をこう思い浮かべて、その教材を見てると、1ページからやって10ページにはまあ積んどくになるだろうなって思っちゃう。そして綺麗な日本語すぎて生活の中で使わないから、イメージがしにくいんじゃないかな、実際に覚えるのが難しいんだろうなとも思っていました。でも自分で作るとなると、めっちゃ時間かかるし、能力かかるし、費用もかかるんです。で、一応ね、2児の子育てをしながら、まあ、講師としてレッスンも日々行い、で講師もね、50人ほど抱える英会話スクールの、まあ、経営者でもあるので、教材作りたいんだけど時間が圧倒的に足りないって思っていたんです。そんな矢先に、今回は角川さんから独り言の本出しませんかというふうにお声をいただき、私が欲しい独り言の教科書ができました。それがこちらです。はい、ピント合ってるかな、大丈夫かな。まず計画を立てれていない人が圧倒的に多いので、皆さんの身近な行動を10個の場面分けをしております。さらにレベル分けをして、例えば自分の心情を言うとか、行動しながら言うとか、行動のレベル分けを3種類しております。自分に必要な分だけ学習計画を立てられる仕組みにしています。例えば夜の場面で行動をしながらつぶやく、そしてレベル1のものからマスターしていこう、こんな風に何から始めたらいいかということを明確に目標を立てることで、一つ一つ小さな階段を登っていけます。やってもやってもなんか上達を感じないっていう方は、自分の成長を感じられる時って吸収率上がっていくので、そういったマインドの部分でもお役に立てると思います。皆さんの行動10場面の3レベルレベルの3行動パターンなので、これを掛け算したらこう何個の目標ができるだろうと思いませんか？ちょっと私数学苦手なんでパッと計算できないんですけど、多分いっぱいこうちゃんと目標を立てれて、一つ一つのゴールが立つんじゃないかなと思います。さっと読んで積読する本じゃなくって、1年間ボロボロになるまで使い倒して楽しめる本にしています。さらに綺麗な教科書の日本語は普段私たち話しませんよね。きっと私だけじゃないはずです。例えばこうドラマを見てて、この回とっても素晴らしかったわなんて言いませんよね。むしろこりゃ神回だよねとか言った方が身近に感じませんか？自分が使う言葉で置き換えて学習することが一番使いやすい、手っ取り早い方法になります。これ神回だな、This one is incredible とか、買い物をしてて、買っちゃおうかな、 Should I get one? これ私は買うべきですか？なんて独り言でつぶやかないですよね。
あとは、あ、することあるわ。Oh, I know what to do. 私は何をするか知っています。なんて言わないですよね。あとこういう場面もありますよね。やることありすぎる。Oh God, I have too much on my plate. 私はやることがたくさんありすぎます。なんて日常の生活で皆さんつぶやかないですよね。あとは、この荷物でか。This package is huge.この荷物はとても大きいです。なんて言わないですよね。これが私は英語を学習してもパッとこう瞬間的に出てこない理由の一つだと思うんですよね。直訳をやっていくとどうしても行き詰まるところがあります。この荷物でかというこのざっくり捉えたニュアンスで瞬間的に言っていく必要があるわけです。そのトレーニングをほとんどの方がしていない。この私の独り言の本では皆さんが身近に使うイメージしやすいもので作っています。普通のねやっぱり教科書ではむしろ書けない表現もあったりするので中で今ねちょっとクスって笑っちゃうものもあるかもしれません。そして英語も教科書英語みたいな感じじゃなくってネイティブがよく使う表現をたくさん入れています。この2つは私が今まで見てきた本の中では本当にない仕掛けです。そして自分の生徒にもやっぱり使ってほしいなと思って作った本なので本当に良いものを提供したい気持ちが詰まったも詰め込んだ本になります。また独り言ってたくさんバックグラウンドがありますよね。例えば性別だったり住んでる地域年齢も違ったりいろいろするのでネックステップ11人の講師がアイデアをこう持ち合わせた集大成となります。ちなみにね音声もしっかりあります。プロの方に録音していただいております。そしてこの可愛いイラストもねやっぱりイメージするのにすごく大切で私こだわりました。このイラストは大成さんが描いてくださいました。すごい私もお気に入りのイラストです。もしこれがねネクステップから販売ってなると一冊数万円ぐらいになるかなって思います。ほんとそれぐらい時間もかかるしたくさんの人がこう交わって作っているのでね。それが今回角川さんのおかげでたった税込み1650円ですよ。たった税込み1650円で皆さん手に取っていただけます。これもう素敵すぎませんか。もう本当に私の自信作2冊目、今日からつぶやける独り言英語フレーズ1000、もう辞書代わりに使い倒してください。今日からAmazon や書店さんで購入できますのでぜひ見つけたらね手に取っていただけると嬉しいです。本が本当にボロボロになるまで楽しく学習してもらえたらもっと嬉しいです。もう綺麗になんて使おうとしないでください。もうボロボロになるまで使い倒してください。私の公式 LINE では英語学習者のための情報教材学習法など公開しています。また月1でセミナーもメンバー限定で開催しています。今回はねもうちょっと締め切っちゃったんですけれども6月はフォニックスセミナーなんと300名近くねお申し込みをいただいております。はい、気になる方は概要欄のリンクからお友達追加してください。今度ねこの本の作成裏話なんかもね近々この LINE メンバーにお届けする予定です。はい、 Alright, that's it for today. So thanks for watching and I will see you next time. Bye.